ヒーターの上で気持ちよさそうですが、毎朝恒例の霧吹きでケージの中の湿度を上げていきます。すぐ終わらせるからちょっとの間我慢してサスケ。沖縄から関東に引っ越してきて湿度の違いに驚いています。サスケは霧吹きの音が苦手なようで、霧吹きをすると必ず機嫌が悪くなります。もっとうまく湿度管理ができたらサスケのストレスも減ると思うのですが、上手な湿度管理をご存知の方がいましたら、ぜひコメントで教えてください。よろしくお願いいたします。